おはようございます、桜井です。本日はですね、前回からやってました企画、噛んだら違うエリア内の違うエリア会話を読んだ違う、まあ、エリア会話を噛まずに読もうぜっていうねコーナーなんだけど、なんとですね、今回でパート3なんですよね。まさかこんなに続くと思わなかったもう俺正直ね、パート2ぐらいで終わるかなって思ってたんだけど、まさかのパート3。俺ガチでやってるの、これガチで噛まずに読もうと思ってやってるんだけど全然うまくいかないのこれいつ終わるの、これいつ終わるの、この企画。まあとりあえず早く終わらせたいんですけど、毎回ですね、パート2まではあれだったんですよ。ニーゴの、みずきちゃんが、みずきちゃんのパンケーキを食べる動画、どういうこと、みずきちゃんの会話を読んでたんですけど、今回ちょっとね、ねねちゃんとれいくんの会話を読んでいこうかなと思います。普通にね読む機会がないんで、こういう機会にね読みたいっていうのもあるんで、ちょっとね気になるお話も、はい、見ていきましょうか。俺本当にガチでやってるから何回でも言うけど俺ガチでやってるからね。いくよ、はい、まず、はい、まず聞いてみます。はい、何か撮ってるみたいだけど。ほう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 、なるほど、ルイ君が何か、あ、待って、勝手に進むのはちょっと待って、オートになってる、一旦消していい、はい、仕切り直しですね。申し訳ないんですけど、オートになってて勝手に進んじゃったんで、今回この後見て読んでいきたいと思います。いくよ、いやほんとガチでやるから。俺もうさすがにね、やばい、この企画ね、さすがにね3回目で4回目やるわけにはいかないんで、いきます。あれ、ルイ何か撮ってるみたいだけど、どうしたの。まあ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 、この辺はね日常でも使うような会話だから余裕ですよ、本当に余裕。これか、はい、ネネロボが、ほうほう、より、あ、長いな、仕草や動きを習得できるように。ちょっと難しくない、いや、ちょっと難しいぞこれ、ネネロボあたりから超難しいんだけど。え、これちょっとミスりたくない、ガチでミスりたくないから、ミスりたくないすら噛んでしまう俺。いくよ、これかい、ネネロボがより人間らしい仕草や動きを習得できるように人の動きを録画しているんだよ。あぶねー、あぶねーねねロボがまさか言えないと思わなかったこんなに笑ってるの俺ぐらいじゃない、エリア会話でプロセカ初なんだけど、こんなに笑ってるエリア会話でこんな笑うやつだ、俺ぐらいしかいないと思うよ。いくよ、続いて、はい、人間らしい仕草や動き、これはいける、いや前回のこれはいけるって言ったら、ま、ミスったのちょっとやばいんだよねいやでもこれは本当に短いからいける。いくよ、人間らしい仕草や動き、例えば、まあまあまあ余裕でしょ。え、この後続くよね、気持ちが弾んでスキップをするとか、はい、落ち込んでいる友人の肩を叩いて慰めるとかかな。ほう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 、ルイ君ちょっとむずない、ねえルイ君ちょっと難しい、もっと難易度下げてよ会話のいきますよ、え、これ読んだ後多分終わりやのよ、これラストスパート、いきます、いきます、せーの、せーのちょっと待って、もう一回やらせて、カウント3、2、1。気持ちが弾んでスキップするとか、いや待って、いや一番嫌な噛み方したな、これ動画的に一番面白くないミスをしてしまいましたね、ありがとうございました